皆様こんにちは。こちらイマジンチャンネルです。この動画では、焚き火という曲を変に長調版でお伝えいたします。お届けする順番は、私の歌編、ピアノ連弾編、口笛編の順でございます。それではまず手始めに、私の歌編をお聴きください。どうぞ。垣根の曲がり角、焚き火だ落ち葉焚き、当たろうよ、北風ビーブ吹いている。さざんかさいだ道、焚き火だ落ち葉焚き、当たろうよ、霜焼けぼて手がもうかゆい。木枯らし寒い道、焚き火だ落ち葉焚き、当たろうよ、相談しながら歩いてく。はい。どうもありがとうございました。続いて、ピアノ連弾編をお聴きください。どうぞ。ありがとうございました。最後に口笛編をお聞きいただきます。口笛編終了後は私の声などは何もしないでそのまま動画は終わりますのでよろしくお願いいたします。最後までご視聴本当にありがとうございました。それではお聞きいただきましょう。焚き火変に長調版口笛編です。どうぞ。